2010年の3月にですね、この茶でも協議会が設立されて、それ以降日本だけではなく世界中でですね、もう1000台を超えるあの茶でも方式の急速充電器が設置されてきました。で、日本でももう1000基以上ですね、それから海外でも300基以上のその急速充電器が設置されてきたということで、これどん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 広がっています。で、もうすでに茶でも方式の充電器を製造するメーカーがですね、世界中に32社いるということで、この2年間の中でこういう形でグローバルに広がっているということを非常にうれしく思いますね。今日の総会の中でも今後さらにオープンにして、さらにその広げていこう、それで我々の茶でも協議会の最終的な目的は、やはりその茶でもの標準化、あるいはそのインフラの整備を通じて電気自動車の普及を図っていこうということなので、ぜひその目標に向かって進んでいきたいなと思います。今現在その急速充電器というのはもう世界中でこの茶でも方式だけですね、そしてその先ほど言いましたようにこう世界中で広がっている。で、この流れをですね、決してスローダウンさせてはいけないと思うんですね。これは電気自動車の普及っていうのはその地球環境の問題であったり資源エネルギーの問題として、やはり人類が取り組むべき大きな課題ですよね。それに対して今業界全体がやはり標準化に対して一致団結をして、そして世界に普及させていくというのは重要じゃないかな、そういうようにこの茶でも協議会でも今日私の方からですね、ぜひこの標準化に向かってさらに話し合いを進めていく、そういう決意を今日は述べさせていただきました。